台風が来ています。これは怖いです。でも自然災害は味方です。僕はお金がないです。だからコンビニエンスストアで奪ってきたシャンプーで頭を流すことができるんです。何してるんですか？私は今、天空からのようか、天空の雷、全国民の学生を、君たちの願い、休校は私が叶える。大丈夫ですか？抵抗よ、もっと荒れろ。おお妖精なつか胸を刺激する魂に湧くのマーメイド目指すところで可愛いなあら本物の恋がやるだけ